三菱といえばですね、切れちゃう冷凍。とんでもない技術なんですよ、これ。例えば、お肉大きいの買ってですね、冷凍しとこうかなっていう時でも、そのまま冷凍しちゃうとですね、使い勝手が良くないから、で、一回切ってから冷凍とかしてるわけですよ。皆さんね、小分けにして小分けにして、使いやすいように。ただですね、切れちゃう冷凍に入れといていただければ、2週間前後だったらですね、冷凍したままご利用になれるんですよ。これ何かっていうとですね、マイナス7度ぐらいで冷凍しまして、切れちゃう状態になっているので、わざわざ切っとかなくてもですね、こう出して使いたい分だけシャッて切って、シャッシャッシャッって切ってまた戻せばいいよっていうことがまずポイントとして1個いいことなんですよ。めちゃくちゃ便利でしょ？